今月17日元栖郡北方町。行け。残念。女性や子どもたちが参加する射的大会が開かれていました。手作りの可愛らしい景品を手に入れようと大人も子どもも大盛り上がり。そんな射的大会の会場から2階へ上がるとたくさんの着物姿の女性たちがいました。行われていたのは新作着物の販売会。実はこちら山本呉服店という着物の販売店だったのです。笑顔でイベントを盛り上げていたのは山本呉服店の社長山本由紀子さんです。売るだけではなくてやっぱりお客様が楽しんでもらえることが一番かなと思って端午の節句ちょっと前にして子どもさんが楽しんでいただけるイベントをやったら、子どもさんとお母さんと一緒に来ていただけるんじゃないかと。いらっしゃいませ。こんにちは。こんにちは。ありがとうございます。はい、お世話になります。お店に着物を抱えたお客がやってきました。失礼します。はい、はい、どうぞどうぞ。旧友との再会に着物を着ていきたいという女性。そうなんですか。山本呉服店で買った着物は一生無料で何回でも着付けをやってもらえるのです。でもそれが一番大事ですよ。やっぱり着てこそ着物買ってもらった値打ちがあるんでタンスの中にしまっておくべきものではないと。決して買っていただくためっていうのサービスじゃなくて本当に着物を着ていただきたいって。何十年経っても着物ってやっぱり残るものなので一生無料着付け、またその子どもさんたちに引き継いでもらった時でも着付けうちがすることによってご縁がつながるっていうのも素敵だなって思ってます。汚れ落としやシワのプレスも着物を買ってから20年間何回でも無料でできます。サービスなかったら私ここ来ませんって言うかあるくらい、やっぱりサービスが一番で、あとのお手入れが自分でしなくてもいいのでそれが一番ありがたいことですね。で気楽に着せていただけるので。着物を買ったお客に会員になってもらう山本呉服店。会員には毎月開放誌を送っています。その中身は着物の楽しみ方の紹介が中心。商品の売り文句はほとんどありません。さらに山本呉服店では京都への旅行など着物を着て楽しめるイベントを定期的に開いています。もう洋服で今いい時代なのでその中でも着物を利用していただこうっていうのは何か特別なワクワク感とか楽しさとかっていうものを知っていただくところから始めていかないと あまりにもちょっと縁遠いものになっちゃってるので。時代の移り変わりとともに厳しさを増す着物の市場はここ30年でおよそ6分の1に縮小しているといいます。その一方で明治23年に創業し現在岐阜県内に3店舗を構える山本呉服店は会員数、売上ともにわずかながらも伸ばし続けています。2004年4代目の社長となった山本さん、徹底したお客様目線の経営スタイルはどのようにして生まれたのか。成功への分岐点に迫ります。ターニングポイント。この業界っていうのが、着物を着ていただけるっていうことの努力をしてくることをやめちゃったんじゃないかな。着物を売ればいいっていうところに特化しちゃってそういうお客様の気持ちになるっていうところが抜けてたんじゃないかなと思います。お客様のところを訪問してたんですけどもそれをやっててもだんだんそのお家にいらっしゃる方が少なくなってきまして根本的にこれは続かないだろうなっていうことを思いました。それよりもせっかくお店があるんだったらそこへお客様が寄っていただける、そしてその寄っていただくことが楽しいお店にしたいなって思いました。店を儲けさせようと思って来るお客様は一人もないわけでやっぱり来てよかったっていうものが何か一つ毎日毎日それがないとお客様って楽しみがありませんので
ここへ来てよかったっていうのを何かお持ち帰りいただけるように、はい、心がけています。再び北方店、店内ではなんと来店したお客に無料で食事が振る舞われていました。定期的にスタッフが自ら料理を作ってお客をもてなしているのです。いっぱい楽しいイベントがあるので、なんか来やすいですよね。子供のお世話安心して、まあ、ちょっと皆さん見ててくださるので、ゆっくり着付けとかも楽しんで、ちょっとね、私も気分転換になりますし。今や全国の呉服店から注目される山本呉服店、その存在はこれからも異彩を放ち続けます。地域に根ざして、今年も125年になる店ですので、時代が変わってもここにこの店があってよかったって言われるような、まあ、形は変わっていくかもしれませんが、そんな店でありたいなと。だから何かお役に立つことをどんどんしていきたいなと思ってます。はい、親しみを持って。日本の伝統的な衣装である和服は、ライフスタイルの変化や女性が働きに出ることが多くなったことなどによって、日常ではほとんど着られなくなっているのが現状です。着る機会がフォーマルな場面に限られる中、最も売れた頃と比べて市場規模は6分の1と大幅に減少しています。魅力はあっても縁遠い存在となってしまっているのです。ご覧いただいた山本社長は、明るく楽しい店舗の運営、着付けの無料サービスや開放誌の発行、お出かけイベントの開催など、和服を身近な存在にする努力を積み重ねています。持ち前の明るさとやりきる力で環境の変化に立ち向かい、お客様と身近できめ細かなコミュニケーションを継続してきたことが、成功への分岐点になったと言えるでしょう。